2025年の夏、日本の気温偏差はプラス 2.36 度に達した。1898年に観測が始まって以来、最も暑い夏である。熱中症による救急搬送は、ついに10万人を超えた。死亡者は2024年で2033人と過去最多を更新し、2025年はそれをさらに上回るペースで進んでいる。そして気象庁の最新報告書、日本の気候変動2025は、次のように予測している。2050年、温室効果ガス排出が高水準で続くシナリオでは、日本の年平均気温は20世紀末よりプラス 4.5 度上昇する。世界平均よりも上昇幅が大きい。つまり今年の観測史上最も暑い夏は、2050年には普通の夏になる。しかも、変わるのは気温だけではない。三重大学の最新研究によると、日本の夏は42年間で3週間長くなり、春と秋は確実に短縮している。日本は、四季の国から二季の国へ姿を変えつつある。今回のテーマは、2050年の日本の夏である。データが示すのは、夏の暑さの問題ではない。日本という国の気候そのものが、別物に置き換わりつつある現実だ。チャプター1、救急搬送10万人時代、すでに崩れ始めた夏。まず、2025年現在の異常を抑える。2025年夏、熱中症による救急搬送は10万510人に達した。気象庁が統計を取り始めて以来、初めての10万人超えである。前年の2024年も9万7578人と当時の過去最多で、わずか1年でその記録を塗り替えた。死亡者数も急増している。厚生労働省の人口動態統計によると、2024年6月から9月の熱中症死亡は2033人。これは、これまで最多だった2010年の1684人を大きく上回り、年間集計では2160人に達した。職場での熱中症被害も深刻だ。労働災害として認定された死傷者は2024年2257人、前年比150人増で過去最多。建設業や運送業など屋外労働者の被害が突出している。異常気象は、もはや年に一度のニュースではない。毎年確実に起きる、定常的な現象になった。そして問題は、この水準が、これからの夏のスタート地点に過ぎないことである。気温偏差プラス 2.36 度の夏が、2050年代には平均値になる予測が出ている。今の異常は、ピークではなく、序章である。チャプター2、100年で猛暑日 3.9 倍、夏が膨張する日本。長期データを見ると、日本の夏の変化は一層鮮明になる。気象庁の観測によると、日本の年間猛暑日、最高気温35度以上の日の日数は、統計開始期の1910年から1939年で年平均約 0.8 日に過ぎなかった。それが直近の1995年から2024年では、年平均約 3.0 日に増加している。およそ 3.9 倍である。100年あたりで見ると、猛暑日は 2.6 日のペースで増え続けている。グラフは右肩上がりに加速度的に伸びている。さらに衝撃的なのは、夏という季節そのものが膨張している事実だ。三重大学の立花義弘教授らの研究によると、1982年から2023年までの42年間で、日本の夏は約 21.4 日長くなった。開始は 12.6 日早まり、終了は 8.8 日遅くなった。その分、何が消えているのか。春と秋である。冬の期間はほぼ変わらないが、春と秋が縮み、夏が膨張する。研究グループはこの現象を二気化と呼び、海面水温の上昇を主因に挙げている。日本人が長らく四季の国と呼んできたこの国は、すでに春、夏、冬へと姿を変えつつある。そして今後、温暖化が進めばさらに、夏と冬だけの二季の国になる可能性が高いと、研究は警告する。チャプター3、2050年予測、プラス 4.5 度の日本で何が起きるか。ここから先は、未来の話である。気象庁と文部科学省が2025年3月に公表した最新報告書、
日本の気候変動2025によると、2050年頃の日本の気候は次のように予測されている。温室効果ガス排出が高水準で続く4度上昇シナリオでは、日本の年平均気温は20世紀末比でプラス 4.5 度上昇する。2度上昇シナリオであってもプラス 1.4 度。日本は世界平均よりも大きく上昇する。猛暑日は4度シナリオで全国平均年18日増加する。現在の年3日に上乗せされる形で、年間20日以上の猛暑日が当たり前になる。豪雨もまた極端化する。気象庁のスーパーコンピュータによる予測では、今世紀末には1日に100ミリ以上の大雨、1時間50ミリ以上の強い雨の頻度が、いずれも20世紀末の2倍以上になる。台風も性質が変わる。IPCC 第6次評価報告書によると、2度の気温上昇に対し、台風の総数は約 14% 減少する一方で、その中に占める強い台風の割合は 13% 増加し、平均強度は 5% 増す。数は減るが、来る台風は確実に凶暴化する。海面上昇の予測もある。2050年頃には、4度シナリオで日本沿岸の平均海面が 0.19 メートル、2100年には 0.68 メートル上昇する。東京湾、大阪湾、伊勢湾など、海抜0メートル地帯を抱える都市部で、洪潮被害が深刻化することが見込まれる。気温、降水、台風、海面、気候の主要因子のすべてが悪化する方向に揃っている。チャプター4、みかんが消え、サンマが届かない、食卓の崩壊。気候変動の影響は空の上だけで起きるものではない。日本の食卓に直接降りかかっている。農水省や農研機構の研究によると、すでに70品目以上の農作物に温暖化の影響が確認されている。最も深刻なのは日本人の主食である米だ。高温により米粒の中身が白く濁る、白未熟粒、粒が割れる、銅割粒の発生率が急上昇している。今世紀末には日本全体の白未熟粒率の平均が約 40% に達すると予測されている。水稲の収量自体も落ちる。栽培技術や品種の構成が変わらないと仮定した場合、日本の米の収量は今世紀末に20世紀末の約 80% まで減少する見込みである。果物の被害も深刻だ。温州みかんの栽培適温は年平均15度から18度。2060年代には、和歌山、愛媛、静岡といった現在の主力産地の多くが適温帯から外れる可能性がある。すでに愛媛県宇和島市では収穫前の高温で川と果肉の間に空洞ができる浮き川が頻発するようになった。リンゴの栽培適地は北方や内陸へと移動を始めている。長野県のリンゴはすでに高温による着色不良が課題となっている。海の被害はさらに劇的だ。サンマの漁獲量は2008年に約35万トンあったものが2020年にはおよそ3万トンまで激減した。12年で10分の1以下である。サンマは水温15度から20度を好む冷水性の魚で、近海の水温上昇に伴い、餌場が日本の沿岸から遠く離れた沖合へと移動した。漁船は数千キロを超える距離を走らなければサンマに届かず、漁業として成立しにくくなっている。スルメイカ、鮭、ホタテ、日本人に馴染みの深い魚介類の多くが似た構造で漁獲量を落とし続けている。夏が長くなり、海が温まり、田んぼと畑が悲鳴を上げる。気候変動は最終的には日本人の食卓の風景そのものを書き換える。チャプター5、140兆円の損失、経済と社会への波及。気候変動の被害は経済の数字にも刻まれる。環境省の気候変動影響評価によると、2050年までに海面上昇と沿岸高潮による被害は約140兆円規模に達すると試算されている。これは1年あたりの被害ではなく、累計の被害見込みである。浸水被害だけでも3度から4度の気温上昇シナリオでは、年間数兆円規模の損失が継続的に発生する。沿岸の港湾、空港、工業地帯、住宅地、日本のインフラの多くが海岸線から数キロ以内に集中している。
熱中症による医療費、エアコン需要の急増による電力負荷、農産物の不作、漁獲量減少による漁業の縮小、観光業の打撃。一見バラバラに見える被害は、すべて気候という共通の上流から流れ落ちる。オックスフォード・エコノミクスの推計では、世界の気温が2100年までに3度上昇すると、世界の GDP は 21% 減少する可能性があるとされる。日本はその影響の中心地に近い。そして最も深刻なのは、これらの被害が対策をしてもなお発生する分だということだ。すでに大気中に蓄積された温室効果ガスにより、今後数十年間の温暖化はほぼ確定している。我々が今からできるのは、被害を縮小することであって、ゼロにすることではない。チャプター6、2050年の夏、私たちはどう生きるのか。最後に、今回見てきた数字をもう一度並べる。2025年の夏、日本の気温偏差は観測史上最大のプラス 2.36 度。熱中症の救急搬送は10万人を超え、死亡者は2000人を超えた。100年で猛暑日は 3.9 倍、夏は42年間で3週間長くなった。日本は四季の国から二季の国へと変わりつつある。2050年、4度上昇シナリオでは、日本の気温はさらにプラス 4.5 度、猛暑日は年中8日増、豪雨は2倍、強い台風が増え、海面は 0.19 メートル上昇する。米の収量は2割減り、みかんの産地は北上し、サンマは10分の1になった。70品目以上の農作物に被害が確認されている。そして経済被害は、累計で140兆円規模に達する見込みである。ここから見えるのは、夏の暑さの問題ではない。日本という国土と気候、農業と漁業、食卓と暮らし、そのすべてが不可逆に置き換わっていく現実である。2050年の夏、日本人はどんな国に住んでいるのか。問いたい。あなたの子供や孫が成人する頃、この国の夏は、果たして人が生きられる季節として残っているだろうか。そして我々の世代は、その季節に何を残せるだろうか。コメント欄で、あなたの考えを聞かせてほしい。